sounds good right now after what we just experienced, doesn't it? Grilling out, lawns being mowed, and pools opening. These are some of the things we expect with summer. おはようございます。今日は意外とコアな不安が多いおすずクッキングです。で普通に料理を作ったんじゃ面白くないんで、雪の林道をね、突っ込めるだけ突っ込んで、これ以上いけなくなったっていうところで作ってみようと思うんですけど、で今日作っていくのが最近ネットとかでね話題のシュクメルリっていう料理なんですけど、皆さんご存知ですか？グルジアって言ったかなの料理で、バカみたいにニンニクを使った鶏肉料理らしいんですけど、ってこれから作ろうと言ってる人は何言ってんだって話ですけど、実はね作ったことも食べたこともございません。まあその辺はボスのセンスでシュクメルリのようなものを作っていこうと思います。それではまず買い出しから。まずはニンニクね、これ丸々1個使います。あ、牡蠣だ。牡蠣は使いません。あとは肉ですね。肝心な手羽先じゃねえや。鶏ももだね。もも肉。鶏もも。あ、道のく一人旅じゃねえや。鶏もも肉。300g か。この辺でいいかな。これ買います。あとはバター系ですね。バター系じゃないですよ。この辺でいいかな。バター、あとクリームチーズか。クリームチーズ、これトカチってことで、この辺行きましょう。あとね、牛乳も使うんですよ。牛乳、美味しい牛乳。美味しくなかったらクリームですもんね。あとはパンだけ買えば、持ってきた材料で間に合うんだよな。これにします。ダブルソフトでいいかな。これでいいか。ガラナ、こんな感じでいいでしょう。
んかもうこの辺が限界っすね。まあいいかな、よかった雪あったわ。はい、というわけでもうこの辺が限界だと思うんで、シュクメルリのようなものを作っていきたいと思います。はい、というわけで今からニンニクをやっつけていきます。で、今なんでまな板を使ってないかというと忘れたからです。丸々一つ使うのってなかなか強烈っすよね。剥き終わりました。そしたらね、みじん切りです。なんか危険な香りがしてきましたね。これ全部食うのか。よし。そうしましたらフライパンにバターを 20g、 そして先ほどのなんか絵的にあんまり美味しそうじゃないですけどニンニク1玉を弱火で炒めていきます。鶏ももを切っていきます。多分一口サイズぐらいでいいんだよな、これ。こんなもんか。よし。で、これは塩コショウで味付けしておきます。火が通ってきましたら先ほどの鶏肉投入します。これ肉を焼いてる間にトースト的なものを作っておきます。あ、危険な香りがしてきた。なんだやっちゃったよ。まあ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 、ちょっと肉に集中しすぎちゃいましたね。焼けたかな。まあ、この後煮込むんで、まあ、お肉はこんなもんで一旦退場してもらいます。そしたらここにクリームチーズ、結構危険な量を入れちゃいます。大丈夫かこれ。あと牛乳入れていきます。こんなもんかな。
これでね今度はこれを煮詰めていきます。大丈夫なのこれ。混ざったかな。そしたら先ほどの鶏肉を入れていきます。やべえ、コンソメ入れるの忘れた。間に合う。このもんかな。何気にうまそう。これであとはとろみがつくまで煮詰めていきます。結構トロトロになってきたよ。いいかな。いいよね。よし、そうしましたら先ほどの丸焦げになったトースト、うまそうじゃない。突っ込みまして最後にブラックペッパーかけます。完成。じゃあまず鶏肉からいただいてみようと思います。うまっ。これねパンもいただきますよ。うん、奇跡的にうまい。カロリーの暴力って言われてるの分かりますね。ものすげえうまい。はい、というわけで今日は久しぶりのボスズクッキング、シュクメルリのようなものを作ってみましたが、いかがでしたでしょうか。この動画が面白かった、参考になったと思った方、グッド、評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。チャオ。